サソリのような見た目の生き物がいます。しかし、それは本物のサソリではありません。その名は、サソリモドキです。見た目は非常に危険そうですが、実は毒を持っていません。ではなぜ、このような姿をしているのでしょうか。理由の一つは、身を守るためです。サソリに似た姿になることで、敵に警戒させるのです。さらにこの生き物は、驚くべき方法で身を守ります。それは、オスのような匂いのする液体を出すことです。この液体は、外敵を遠ざける効果があります。そのため、英語では、ビネガロンとも呼ばれています。しかし、人間にとっては、危険な存在ではありません。むしろ、臆病で、人を見ると逃げていきます。見た目だけで判断すると、危険に見えるものでも、実際には違うことがあります。サソリモドキは、その代表的な存在なのです。世界には、まだまだ知られていない生き物が多く存在しています。